ファイということで、ファイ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 ということで、T 京ハンズと言うたら、おい、鉛がすごい、でんがな、うわー、鉛がすごい、マンガな、マンガな、マンガな、T 京ハンズというところで、いっちゃん変なもん買ったやつが優勝っていうね、企画をやっていこうと思います。めっちゃおもろい、でんがな、大きに大きに、動画的にしょうもなかったやつは、東京ハンズで1万円以上のものを買っていただきます。まだまだまだ、いらない、変なもんめっちゃあるな。変ですね。見事に変や、やっぱ変なものといってもいろんなジャンルあるじゃない。あ、そうなんか、お笑い的に変なのかとか、使えないとか、あと使わないだろう、いろんなジャンルがある。なぜ売ってるのかっていう。そうそうそう。まあ、でもこの辺はね、マスクとかばっか、マスクもぶっちゃけありっすね。おう、ザコ。おう、ザコです。楽しいな、シンプルで。ああ、見てて楽しい。ああ、なるほどね。欲しくなっちゃう。俺も見てて楽しいね。やっぱり、やばっす。これいいな。あべ、ちょ、周辺にバレる。見つけた？見つけた、見つけた。それ見せてよ、それ。見せないけど。見せてよ。見せません。パクっていい、それ。パクらねえよ。なんも見つかんないの。いや、まあまあまあ、目星は10個くらいある。めっちゃあんじゃねえか。10個ある。お前、変なものに対するレーダーがすごいな。ああ、俺が変なやつだね。ああ、なるほど、ね。俺が変なやつだね。ルイともね、ルイとも。そうそう、ルイは友を呼ぶ。ね、ルイ、ルイ。やめろよ、ね。誰がルイだ、お前。はーい、僕たちがやってきましたー。東急ハンズ。めちゃめちゃ、ビリビリハードハードクレイジー。これより、ビリビリハードハードクレイジー。覚えてたか。あ、来た。来た、来た、来た。来たねー。来たねー。でかっ。でっけ。でかっ。これ、どれのやつ。捨てていこうぜ。あ、捨てよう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 。もういらん、いらん、いらん、こんなにいらん。いないのをいいことに。対戦の日です。イエーイ、怖いよ。ひたすら楽しみなんですけど、はい、早速今充電中なのにもかかわらず、絶対充電中切れないのに、今勝手にカメラ落ちたりしてて、切れたね、うん、ああそうだね、それにバチバチとか言ってて結構やばい状況、同時だったね、ど、何よもう。まあ心霊にめげずにやっていこうということで、やっていきましょう。はい、はい、どうでしょう。勝った人から時計回りに、よしよしよし、ほい、勝ったー。じゃあ正義が最後だな。じゃあな、じゃあのりさんの一番変だと思った東急ハンズの商品はこちら。ここに持ってこれなかったです。持ってこれない。え、でかすぎて。え、でかいの。そんな、やばくないですか。え、あ、目閉じた方がいいですか。あ、目閉じて。ああ、はいはい。お店にあったっていうことをこう踏まえてください。はいはいはい。目を開けてください。ん？ん？ん？え？えぇ、ー、えぇ、ー、やられたこんなん売ってんの。嘘です。すごくない。え、そんなんあった。それはやばい。こんなんさ、変でしょ。え、どういう人が何の目的でこれ買うの。トイレ掃除する人が。あー、そういうことか。俺見つけた瞬間、これだと思って。で、じゃあこれ、もう一個見てほしいのが、まだまだ、じゃあ店にあった時の写真を撮ってきたの。おー、おかしいの。これ絶対商品じゃないじゃんみたいな置き方して。逆へ。なんでや。逆、売る気ないやろ。気づかない。ロープとロープ繋ぐやつ。これ強いわ。強いわ。これなんかさ、新居に置きたくない。なんか置きたい。置きたい。めっちゃ置こう。めっちゃ置こう。なんか、引っ越したら欲しいですね。引っ越したら欲しい。はい、ということで、変です。大木さん、いきますよ、いきますよ、はいはい、せーの、せーの、じゃじゃーん。これ何。これ何。紅の豚の、あの豚のやつがこうさ、つけてるやつみたいな。あ、これそう。あ、なんかかっこよくない。なんだ、でもちょっとかっこよくない。俺がつけてみる。ちょ、笑ったら変なものだよ。あ、ちょ、前向いて、前向いて。これやばい、4キロ行かれたらやばい。いや、せーの、せーで、はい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 。爆笑無表情、苦笑い、苦笑い。そうだね、2ポイントです。2ポイントで。俺結構好きや。これいらんやん。だってでも変だよ。でも変って考えたら結構トップ層だよ。でしょ。いや、そうだよ。だって普通にお店にあるって言っておかしいんだよ。めちゃくちゃ変。なかなか狭いよね、使い道。そうだ、意味わからん。これ使う、これ使わないね。だよ、ライダー大道の成功率ぐらい低い。3人目、京平さん。京平さんなんかね、自信がありげだったの。じゃじゃーん、純白のジグソーパズル。え、これやばくない。やばい、やばい。え、すげえ。マジしよう。どうやって完成させるのって言いますね。怖い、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 怖い。どうやって完成させるの。どうしようもねえ。これやばい。白で、こんな無理やろ。
ゴール白って完成できなくないですか。千ピースもあるの。意味が分かんない。千ピースあんだよ。無理だよ。いや何時間かかりますよ。これ変だわ。これ変すぎる。次、変なもの、はい、こちらですか。これ、はい、じゃあ俺じゃねえよ。東京ハンズしてるこれ。3800円。いや、バカ安いな、おい。あ、このコート、じゃコートじゃない、変じゃねえだろこれ。おしゃれなコートだろ。まあまあ変じゃねえ。いや、変じゃねえかっこいいでしょこれ。これいくら。まあ約3万円。そんだけ変じゃねえ。こう、そっちあるから。はい、僕が買ったんすよ。生徒が言われた。出せたよ。これでーす。これですよ、これ。なにこれ。回すと、なんかこういうやつ。これじゃあ、そうです。ちゃんとチームうまっ。こういうやつ。うまいこと仕上げてから。すごい。これだから、こう不規則に止まる感じが見てておもろいって思ってます。これうざいでしょ。でもユーチューバーのね、スタジオに飾ってあるやつ一番うざい。うざい。じゃあ僕いきます。おー、はい、目をつぶっていただきましょう。はい、2個ある。はい、オッケーです。どうぞ。うわ、怖っ。怖っ。怖っ。何？怖っ。何？なんか、え、なんかマスクみたいな。怖っ。え、でもめっちゃリアル。うわぁ、フニップにしてる。あ、意外と柔らかい。うぐ、あ、髪の毛サラサラ。ただちょっとかっこいいな。なんかマスクかぶりやし、なんか後ろにも、ね、うん、本当なんか、しょぼお前、しょぼお前。こんなのあった。これあった。どこに、どこにあった。隠れたところのガラスケース、上にあった。うわ、だあれパターンや、これパターンやろ。ようわからん、買っていいんか、ようわからんパターンのやつ。ようわからんのやけど、みんなのと価格全然違くて、1万8000円ぐらい。はい、ということでこんな感じの、いやー、こんな感じの商品をね、こいつ買いました。部屋に置いてたら存在感すごい、すごい、これいいと思う。心霊現象ですね、これは。まさに、これはまた置いてたらなんか現象起きそうや。目が動いたりそうだもん。口が動いた。うわ、怖っ。僕たちが買ってきた商品こちらになりまして、はい、その中から変じゃないやつ、はい、変じゃないやつ投票していきましょう。おー、変じゃないやつ、変じゃないやつ、全部変だもんな。それでは、うわ緊張する。一斉に指をさせていただきます。その瞬間に負けた方は、はい、1万円分の商品をまた東急ハンズで買ってきて、サブチャンネルにあげてます。うわー、きつい。いきましょう。せーの、せーで。あ、今日はこれ、これこれこれ、はい、これ。普通に考えよ。一番だって変じゃない、まともなやつってこれ。こんなまともなわけないでしょ、こんな。他がちょっとやっぱ変すぎた。パンチにかけるよね。普通に消去法って、消去法、消去法。普通に、うん、つまんねえ。ダメ、パンチが。はい、ということでターボーさんは無事に、はい、サブチャンネルで東急ハンズ1万円企画。イエーイ。それもこれがサブという。かわいそう。取り行こうな、取り行こうな。金使う企画多いよ。あ、誰が一番誰が一番だるいの。どれ、これだるいね。めんどくせ。よかった。オーラー、よかった。オーラー、オーラー。からのですよ、一番変だったってやつも決めました。おー、一番だったやつ。これはすごいですね。はい、じゃあ自分以外でいきますよ。はい、これは一斉なんじゃないですか。せーの、せーで。お、3問2対3で俺か。恭平さん、恭平さん。俺はちょっとね、いや、もうやばい。はい、ということで恭平さん、はい、もうストーブ変なやつということで、ありがとうございました。カッチハンズの皆さん、ありがとうございました。ありがとうございました。しょうもないなと思ったり、面白いなと思った皆さん、はい、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。お願いします。お願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。バイ。立ち入り禁止。次からこれ飾ります。これ次からこれ飾ります。これ飾ります。これ やばいって言う今。怖すぎなんだよ。今のこの撮影終わって、これどこに置こうかみたいなセットしてたら、ここしか置くとこないから、ここ置こうかってこういたんですよ。もう男性がいるって言われたとこなんで、はい、リアルだなって言ったら、うーいって言ったよね。言った言った。大吉と俺とノリ全員聞こえてた、うん、俺も聞こえた。その瞬間パッて止まったもん、うん、パッて止まって、ここやめよっかっていう話になって、うん、そう、ちょっとやめます。でもダメかもしれない。そう、ダメなんすかねと思って。そこに置くこと自体がやばい。そこまずいんじゃない。どこに置くんじゃん。びっくりしたね、でもね。でかかった、でかかった。いや、でかかった、ね、なんか動画にも入っているかもしれません。めっちゃ、なんか次からこれ飾ります、これ。